プロスピエスグランドオープンまで5、4、3、2、1、はい、来ました。さあ、かっこいい。やば、めっちゃかっこいい。まあちょっと先にね、選手見たいんで。いや、めっちゃかっこいい。オッケー、見ない。さあ、まずはね、選手の能力確認していきましょう。岡ひろみ74、70、ラインドライブ、選球眼、意外性。選球眼じゃなかったくない？前違うね。どうなんだ。74、70、あ、能力だいぶ上がってますね。いや、ミートに関しては7ですね。7上がってます。めっちゃいい。さあ、種市、雑談師匠は？マジか、おい。いやー、ちょっと、種市さんは、能力は、上がってるけどって感じかな。9A いけますね。まあ、9A は元からいけるけど、請求がプラス3ですね。9位プラス2の請求プラス3。さあ、藤岡。うん、藤岡ね、能力分かってたんですけど、あー、ショート B、いいね。お、チャンスメーカー、選球眼。これは、リアタイで、いいんじゃない？前ね、固め打ちだったんで、そこに関しては良くなりましたね。さあ、東、待って、問題は東。ツーシーム D。あれ？ C じゃなかったっけ？ストレート F？ E じゃなかったっけ？あれ？おい、コナミ？でもスライダー A になってますね。スライダー B だったんですけど、A になってます。さあ、問題は。お、タイプ、待って、グランドボーラーって何？ちょ、待って、何これ、えぐい。ちょ、打者のミート中断。え、これやばい。最強投手爆弾。え？タイピンチ。え、これ、アズマ1点狙いでしょ、もうこうなったら。え、ちょ、やばいっす。沢田来ました。お、沢田強っ。戦っと。え、沢田めっちゃ強い。山口はさすがにパワーヒット。ポランコ。待って、ポランコ。高難度か。いや、ちょっと待って、A ランクは、そうですね。A ランクまで見て、あとはね、ちょっと、後で見たいと思います。え、ちょ、待って、種市、岡、藤岡、東。まあ、種市はあんま変わんないんですけど、いや、激アツですね、今回。さあ、ということでね、まずは無料引いていきましょう。もうね、エナジーはすでに課金してあるんで、さあ、これはね、新年の運試しです。いいよ。マジ、今回は本当に東引きたい。頼む。バット？ないか。頼む。東か、岡。お、いいよ。カメラ来い、カメラ。マジでカメラ。カメラ。ないか、さすがに。さあ、一発目は田島さんです。田島さんはね、好きですよ、俺は。 A ランクでもいい。サードの A とかでもいい。まあまあ、平さんいいでしょう。さあ、ということでね、契約書を結構貯めてきたんで、まあ15枚しかないんですけど、じゃあまずはね、 A 字チームをサクッと引いていきます。頼む。サード、ポランコ、オッケー。ポランコ、この写真バカかっこよくない？なんか。じゃあ次はね、ゴールドを一気に引きます。ゴールド多分10枚ぐらいあるんで、いや、沢田出てくんの熱いね、ここで。しかも縦カットとツーシームっていう。バケ、重っ、プラスピ。プラスピめっちゃ重たい。さあ、ゴールド。いや、ゴールドはさすがにかな。お、A ランク確定ですね。まあ、確率系もあるんで、1枚ね、1枚 S ランクが当たれば、俺は OK です。ないか、さすがにないか。まあまあ、ないな、さすがにないな。うん、ないですね。ゴンザレス。お、蝶野さん。東の B 出た。東の B 出たはいいんだが、使わないな。タイピーアームやばくない？さあ、10%、10%、30%、ゴールドまだありますね。いや、50%でもないかな。もうちょい低いんですけど。頼む。S ランク。頼む。お、来た。よし。さあ、確率は 8% かな。うちも 8%。よし。いいよ。演出はめっちゃいい。いやー、打たないか。頼む。マジで、10チーム。お願いします。中川。加藤。来た。いやー、菊池。大島さん。いや、セリーグばっかだな。まあ、問題は最後ですよ。東。本当に東ください。これ合ってるよね。間違ってないね。いや、東、グランドボーラーとタイピンチって、コナミ気合入りすぎじゃない？お、え、これ確定？え、10連目って確定だった？見てなかった？ごめん。いいよ。え、20連目が確定だったような気がするんだけど、違うかな？いや、わからん。ごめん、見てなかった。これは俺の責任です。ないか。頼む。とりあえずロッテ、確定外で1枚欲しい。最後かな？いや、これ最後だな。確定だな、多分。
待って、ここで被んのえぐ、どういう確率してん。しかも10連目確定ですね。これ何を舞い上がってるんだ俺は。20年目ここが確定なし。ちょっと待て、平かぶんの化け物すぎん。20年目ね、確定ないんでちゃっちゃと行きましょう。いや俺はちょっと今東の興奮が抑えられてない。頼む。いやまあまあまあ、しゃあないしゃあないしゃあない。これはちょっと東を当てるためのね試練ですよ。まあここはあ、メルセデスとかもちょっと気になるけど、あんま勝てないだろうな。ロドリゲス。さあ、堀田選手。堀田選手ってなんか、昔のドラ1だったイメージがある。さあ、3回目。これね、確定ですね。いやー、ちょっと、確定外からロッテとか引いてくれないんかな。最近全然引かないですよね。いいよ。まあまあ、ここはね、確定なんでね。頼む。いいよ。これ、ここね、来ないか。さすがに来るかなと思ったんだけど。よーし、OK。ないか、カメラないか。頼む。マジで。ロッテ。本当に。ロッテ。高橋コーナー。お！ほし。ロッテマジでないな。回る。いや、これ絶対当たり。絶対当たり枠。待って、パリーグ出なくない？ほんと。さあ、ラスト。あずま。マジで。確率は 25%。本当にお願いしたい。本当にお願いしたい。グランドボーラー使いたい、俺。お！あー、ちゃちゃちゃ。変な声出た。え？待って。あー、ちょ、もう、あずま確定じゃないんだって。自チームは確定してんだって。マジ、変な声出た。今のがあずま確定だったらいいのに。違うなぁ。まあこれカメラは絶対に来ますね、自チームなんで。あ、来ないんかい。自チームエース来たのに来ないんかい。今の中村平おもろいね。お、中村拓也。岡。いや、これ岡のフラグが、岡のフラグか、これ。あずま、マジで。あずま、お願いします。羽根一。羽根市、羽根市脱三振賞つけよな。いや、ここにヒートアップ持ってくるのえぐ、コナミ。いや、マジか。いや、ちょっと今回ね、羽根市選手だったということで。いや、羽根市はあんま変わってないのかな。ストレートが D から C になって、他は特に変わってないですね。特に援護になってるんで、いや、むしろ弱くなった。まあ、あんま、リアタイじゃ使わないからいいんですけど、脱三振賞つけばね、当たりだったんですけど。さあ、ということでね、最後に、ちょっと下位ランク選手見ていきたいと思います。いや、B ランクめっちゃ引いた。沢村。ちょっと能力計算はね、ちょっとまた今度やるんで。え、あ、これ75かな ?9 位。ちょっと面白そうな選手だけ見ていきます。さあ、メルセデス。マッスラ。ここ変わってないね。え、抑え適性ついてますね。抑えね、一回やったんで、抑えっていうか、途中からね、投げて、そのままね、セーブがついたっていう試合がしちゃったんで、いや、ついてますね。お、フェルナンデス、ちょっと待って、フェルナンデス気になる。ツーシーム C。ペルドモだな、これ。超豪速球。いいね、フェルナンデス。フェルナンデスね、結構2軍でもいい感じだったみたいなんで、コルデルよりね、もしかしたら今調子いいかもしれないです。さあ、岩下。まあ、岩下はね、特に変わりなしと。西野さんね、これね、ツーシーム投げてるんですよ、コナミさん。マジで、よろしくお願いします。ツーシーム投げてます。シュートじゃないです。さあ、みんな大好き、茶谷、低弾道。茶谷さんも特に変わりないですね。まあ、あとは、池田とか、池田ライドラだよね。オッケー。荻野さんもね、D ランクは出てますね。中村翔吾。相変わらず走力が高いな。同地とかね、いければね、結構いいんですけど。お、横山。横山見たことあんぞ、この写真。ナチュラルシュート。ツーシーム。ツーシームは多分これ横変化でしょうね。先発適性ついてますね。そして、覚醒とか何も来てないっぽいですね。一応ね、トシヤもまだまだ中断道ということで、ライドラーは多分ならないっぽいですね。ということで、イベントはね、ぬるっと、育成ストリートということで、まあ、これはゆっくりやっていきましょう。これはね、急いでやるイベントではないです。マジで、めちゃくちゃ時間かかります。まあ、報酬にね、S 契約書あるんで、まあ、これで、ちょっと東本当に早く欲しいわ。とりあえず、今回のね、でしょ、これ、どっちいけんだよね。能力予想忘れたけど、72、68、66って予想したけど、ちょっとね、能力はそれより上ですね。まあ、ツーシームとか若干落ちてるけど、
まあ、スライダー A が多分めちゃくちゃ強いんで、そんな弱いってわけじゃないですね。グランドボーラーもあるし。いや、マジか。いや、これ欲しかったな。ということでね、これは、ちょっと俺なんか結構ね、中盤まで当たらない気がするんですけど、まあ、当てたらね、使ってみた。ぜひやりたいなと思います。ということで、この動画が良かったの方は、チャンネル登録、高評価、コメントよろしくお願いします。ありがとうございました。